よろしくお願いします。すみません、ちょっと時間がだいぶないので、途中省略して、発表させていただきます。で、私、ヒューマンメタボロムテクノロジーズの山本と申します。今回、メタボロミックスにおけるそのケモインフォマティックスとして、代謝物構造推定への応用ということでお話をさせていただきたいと思います。基本的には質量分析データを使って、どのように代謝物の構造を推定するかという話です。で、そもそもそのメタボロミクスにおいて構造推定がなぜ必要なのかといいますと、一つはバイオマーカー探索、ある特定の疾患で増減する代謝物を見つけて診断に応用したいというときに、ミチピークが重要なピークであるということがあります。それからライブラリーの拡張、より多くのピークに代謝物名をつけて、マノテーションをたくさんつけて、それから機能未知物質の探索など、さまざまミチピークの構造推定を行う必要がある場面があります。で、ミチピークの構造を決めるためには、標準品を購入して構成したりとか、NMR によって構造の解析をするなど、時間とコストがかかりますので、インフォマティクスを用いて絞り込むとか、推定するということの重要性が非常にあるということになります。質量分析データの構造推定のために必要な情報として、有田先生の方からかなり基礎的なお話をしていただきましたので、省略したいと思うんですけれども、構造推定にその使うときに構造があって、それとマススペクトルのデータと、それから MSMS のスペクトル、ある結合を切った時のスペクトルの情報ですね、これが得られています。で、得られている情報としては、この構造、もともとの構造の情報と、全体の構造の質量とその強度、それから部分構造、この結合を切った時の MSMS のスペクトル、部分構造の情報を表しているので、この MSMS のスペクトルとマススペクトルを合わせてやることによって、構造を表すような情報がこの中に含まれていると。で、そこから構造を予測するというのが問題になります。で、実際のデータとしては、マスバンクのデータベースなどに MSMS のスペクトルというのがたくさん登録されているので、それらを用いて機械学習を使って構造推定をするというのがよくやられています。で、最近ここ5年ぐらいでいろんなですね、構造推定を行うための機械学習の方法とかですね、それからクラスタリング、その他いろんな方法が提案されていて、今回はですね、機械学習の方法と、その他の、ルールベースの方法の、比較的新しめの研究を少し簡単にですけれども紹介したいと思います。で、まずはじめに機械学習を用いた代謝物の構造推定をして、小さいフィンガー ID、 それから CFMID を簡単にご紹介をしたいと思います。で、やっていることはですね、もうすごく単純で、MSMS のスペクトルが入力、これが説明変数で、目的変数が山西先生の方から詳しくご説明していただきましたけれども、その特定の原子の数とか部分構造を表す方法があるかないかという、このフィンガープリントのこの一つずつを目的変数として SVM で予測するということをただやっているだけで、ミチピークの MSMS のスペクトルは得られますので、そこからこのフィンガープリントを予測して化合物のデータベースを検索するというのがこのフィンガー ID です。で、 CSI フィンガー ID の方はですね、異なる衝突エネルギーの MSMS のスペクトル、これは、結合の壊し方の強さが違う場合の MSMS のスペクトルです。で、そのスペクトルの情報からこのようにですね、フラグメンテーションツリーというどのような、メカニズムというか順番で壊れていくのかというのをある程度計算してやって、それを説明変数として今度目的変数に先ほどと同じようにフィンガープリントを使って SVM で予測するというのがこの2つの方法です。非常に単純なんですけれども、この方法の、一つの工夫されている点は、MSMS スペクトルのためのカーネルが、考えられているという点です。それで1つはフィンガー ID の方はですね、ハイレゾリューションマスカーネルという名前になっているんですけれども、これは、プロバビリティプロダクトカーネルというその確率分化のルイジドを決めるカーネルを、そのまま使って、スペクトル、MSMS のスペクトル同士のルイジドを計算してやって、それをカーネルにして、で、それを説明変数として SVM に入れて予測するというところが、まず一つ。それからフラグメンテーションツリーが、先ほどの CSI フィンガー ID のフラグメンテーションツリーの、このツリーのルイジドですね、これを、計算してやってカーネルにして、それを説明変数にするというのが一つです。で、このノードベースと、例えばこのノードベースとカーネルというのが、
この中ではですね、性能が良かったというふうに書かれていたんですけれども、これについては、まあ、単純でそれぞれのこのノードが、分子式があるんですけれども、これを、データとして、まあ、あるかないかっていうのを特徴ベクトルにして、それからインテンシティのデータを使って、あとそれの内積を取ってそれを関連しているというだけです。ここにその MSMS のスペクトルのためのカーネルというところで少し工夫が入っています。で次は、CFMID なんですけどについてちょっとご紹介したいんですけれども、 CFMID は、代謝物の構造から、フラグメンテーションを生成するモデルを考えて、そのパラメータを推定するというようなことをやっています。で元の構造が、まあ、例えばこのような構造があったとすると、あるその結合が切断切れたときに、まあ、このようなフラグメントで、さらに、まあ、別のフラグメントが生成されます。で最後に実際の MSMS のスペクトルがあるんですけれども、例えばこのピークが検出されたとする、して、されているとすると、そのピークに対応するフラグメントが、まあ、これで、その元を見ると、まあ、これというふうに、どういうそのフラグメンテーションが起こっているかというのが、ここは実際は観測はできないんです。観測できるのは元の構造と MSMS のスペクトルだけなんですけれども、途中がこのようになっているということが、を推定するということがこの問題です。で、まあ、先ほどの、実際 の, そのフラグメンテーションが起こるか起こらないかというところで、実際起こるところに、まあ、ある確率を与えてあって、起こらないところはゼロにしてあるというような計算が入っていて、でそのその遷移確率が、このような式で表されています。で実際はですね、結合のこのパラメータのシータっていうのが、ちょっとし詳しく説明しないとあれなんですけど、シータが、直接の計算するのを推定するのではなくて、フラグメンテーションに関するその構造の特徴量から、まあ、予測という計算するという、この線形結合に表されていて、最終的にこのパラメータ W の推定をするという問題になります。でフラグメンテーションに関する特徴量として、まあ、いくつかここでは使われているんですけれども、例えばその結合が切断する末端の原子の種類が、このフラグメンテーションの起こりやすさ、結合の壊れやすさにまあ関係しているというような、いろんなその、従来そのケモインフォマティクスの他の応用で使われるようなものとは別のですね、このフラグメンテーションの起こりやすさに関する特徴量がここでも考えられている。でそういうものを使ってやると予測精度が上がるということになります。でこれはまとめになりますが、まあ、このような感じで、CSI フィンガー ID の方は MSMS のスペクトルから、構造情報を直接予測するモデルで、 CFMID の方は、MSMS のスペクトルフラグメンテーションを予測するというようなモデルになっています。いずれも構造推定を行うことが目的になっています。で、これはちょっと省略をして、でその他にもですね、いろんな、構造推定の方法があるんですけれども、例えば水素再配置ルールというものがあります。これはですね、これ先ほどの CFMID の特徴ベクトルとよく似ているんですけれども、フラグメンテーション後の配列の、配列末端の原子の種類が、にあるルールがあるということが、データベースを見るともう分かる。いうことで、やっていることはですね、フラグメントを水素原子で保管したときに、保管される水素原子の数によって、まあ、配列末端の原子の種類を予測できるということがデータベースから分かるので、この、情報を利用して構造推定を行うということがこのルールです。まあ、先ほどの CFMID の、フラグメンテーションの特徴ベクトルを作るところの、なんかより分かりやすい説明になっているんじゃないかなというふうに思います。それから我々も、ですね、構造推定の方法を提案してまして、まあ、ある仮定に基づいて、1ピークが、同一サンプル中で検出された他の、代謝物の情報と、見てあって、その他の代謝物と構造が、まあ、比較的似ているものが、1ピークの構造に、より、まあ、確からしいんじゃないかというような仮定に基づいて、これはですね、実際に一緒にやっている分析科学の研究者の人が、構造推定するときに、まあ、どういうふうにやっているのか横で見ながら、見ているとですね、まあ、比較的そのあんまりこうかけ離れた構造のものを、まあ、選んできてなかったので、これをですね、谷本係数でスコアリングして、まあスコアリングしてやって、まあ、その中から、それらしいものを選んでくるということで、実際にこれで、同定をした例も、あります。ということで、ちょっとだいぶ急ぎで
ご紹介する形になってしまったんですけれども、まずその機械学習を用いた、ケマインフォマティクスを用いた代謝物の構造推定法についてご紹介しました。でカーネル法とか、まあいろんな確率モデルとかですね、まあ、他のその分野で使われている、まあ、一般的に機械学習とかで使われているようなものが、データとして MSMS のスペクトルデータを使っているだけというか、まあ、比較的その応用しやすいような、まあ、内容なんじゃないかなというふうに思っています。で構造推定に利用可能なデータとしてはマスバンクのデータベースとか、カスミコンテストというその構造推定のコンテストがありますので、こういうところにデータがいくつかありますので、こういうものを利用して、解析すると、いいのではないかというふうに思います。それからその他にそのそれ以外にですね、構造推定以外に質量分析データ一般的に、データとしてプロテオムエクスチェンジ、プロテオムだったらプロテオムエクスチェンジ、それからメタボロムだとメタボロムエクスチェンジというリポジトリがありますので、こちらを使って、まあ、いろんな解析をされるのがいいかなというふうに思います。以上で最後に、まあ、全体の謝辞として、このセッションをですね、以上のメンバーで、企画したものになりますので、この場を借りてお礼を申し上げます。以上です。